エリクサオミクス解析ウェビナーをご視聴いただきありがとうございます。本ウェビナーでは、国立がん研究センター研究所エピゲノム解析分野、服部直子先生に、がん診断のための DNA メチル化マーカーの同定と臨床応用の演題でご講演いただきます。臨床で有用な DNA メチル化マーカーを同定する方法と、その応用例についてお話ししていただきます。それでは服部先生、お願いいたします。ご紹介ありがとうございます。本日は DNA メチル化によってがんの診断がどのようにできるのかということと、臨床で応用可能なレベルの DNA メチル化マーカーを開発するために大切なことについて、我々の研究を中心にお話しいたします。本題に移る前に、そもそもがんについて考えますと、がんの特徴としては、利己的に増殖するということが挙げられます。そしてその結果、周りの大事な組織を壊してしまいます。また、不要なものを大量に作り、胃がんや大腸がんの場合は腹水がたまり、肺がんでは胸水がたまることによって患者さんを苦しめます。特徴の2番目としては、転移能力を持つということです。遠くの臓器に転移すると、例えば胃がんの場合、転移がある場合は5年生存率が 7.3% ととても低くなります。また、転移先でその臓器に対して悪いことを起こします。これらのがんについて診断を行う、がんを知るということはとても重要です。現在3つの観点からがんが診断されています。まずは、がんになるのかどうか、がんになる前のリスク診断です。次に、がんがあるのかどうかという存在診断です。最後は、がんになってしまった場合、そのがんがどのようながんなのか、どんな治療が適しているのかという病態診断です。この病態診断では、予後予測や治療感受性予測が可能です。それらを知るために、がんの分子的特徴を用いたバイオマーカーの開発が盛んに行われています。本日はこのバイオマーカーについて DNA メチル化を用いたものについてご紹介いたします。まずは DNA メチル化とは何か、がんにおいて DNA メチル化が何をしているのかについて簡単にお話しします。次に DNA メチル化マーカーが他のバイオマーカーと比較して良い点、また DNA メチル化を解析する上での注意点をご紹介します。その後、具体的に DNA メチル化マーカーを用いた治療感受性の診断、DNA メチル化マーカーを用いたがんの超早期診断をお話しします。最後に今後の展開についてご紹介いたします。まずはじめに DNA メチル化とがんです。がんを含むさまざまな疾患は、遺伝要因や環境要因への暴露によるゲノム・エピゲノムの異常が原因となっています。先天性疾患や一部のがんでは、生まれながらにして持っている遺伝要因であるゲノム異常が原因となりますが、他の多くの場合、生まれながらに持っている遺伝要因である SNP は生涯をかけてもその量は変わりません。一方で、生まれてから感染、この場合はピロリ菌です。ヘリコバクターピロリ菌による感染で、ゲノム異常やビゲノム異常が蓄積します。さらにウイルス感染、成人してからの飲酒や食べ物、喫煙、いわゆる環境要因によってゲノム異常、エピゲノム異常が蓄積します。その結果、ある敷地を超えると、がんや代謝疾患が発症するのです。また、このエピゲノム、ゲノム異常は加齢によっても蓄積することも知られています。なので、これらの異常のレベルを測定することによって、がんの診断が可能となっています。
では、そもそもゲノムとエピゲノム、どちらが重要かということです。もちろんゲノムの異常は、がんの原因として確固としたものであります。一方で最近、がんにおけるエピゲノム異常の重要性が再び認識されました。その発端はゲノム研究からです。こちらはフォーゲルシュタイン博士の有名な創設ですが、タバコや紫外線などの明らかな変異原物質が原因である肺がんやメラノーマは変異の数がとても多いです。ゲノム異常の数がとても多いです。一方で、タバコを吸ったことのない方にできた肺がんの場合は圧倒的にゲノム異常の数が少なくなっています。また、子どもの場合も誕生してから環境要因に暴露される機会が少ないため、ゲノム異常がほとんど存在せず、その発がんの原因は発生異常だと考えられています。最近、ICGC と TCGA のコンソーシアム、PCAWG から大規模なゲノム解析、ゲノム研究の報告がなされました。その中の一つの論文のアブストラクトに興味深いことが書かれていて、そこには 5% の症例で原因となるゲノム異常が見つからなかったとあります。つまり、これらの患者さんの中ではエピゲノム異常が大きな割合を占めているということとなります。そもそもエピゲノムとは何かと言いますと、エピというのが後にを表す接頭語なので、ゲノムの後につくものです。広い定義としては、DNA の塩基配列の変化を伴わずに遺伝子の発現を制御する仕組みと言われています。実際、本体としては、DNA のシトシングアニ CpG の配列のシトシンにメチル化がついたものです。それが DNA のメチル化です。また、この DNA が巻きついているヒストンというタンパク質にメチル化やアセチル化といった修飾がつくことをヒストン修飾といって、これも本体の一つです。DNA のメチル化の場合、遺伝子の発現制御領域にメチル化がつくと遺伝子の発現は抑えられます。ヒストン修飾の場合は、活性化型のヒストン修飾は遺伝子の発現をオンにするマークとなり、活性型のヒストン修飾は遺伝子の発現をオフにするマークとなっています。今回のセミナーでは DNA メチル化の話ですので、もう少し詳しく説明しますと、DNA メチル化は細胞分裂を経ても新しい細胞のゲノムに受け継がれます。その仕組みとしては、DNA 複製を経て新しい DNA が出来上がりますが、この新しくできた DNA に元の DNA のメチル化を認識して、DNA メチル基転移酵素、DNA メチルトランスフェラーゼがメチル化を起こすということで保存されます。DNA がメチル化されていないプロモーターは、ヒストンが除かれて RNA ポリメラーゼ2が結合できる形になっているので、遺伝子の転写が起きます。一方で、メチル化されている場合は、ヒストンが存在し、RNA ポリメラーゼ2が結合できないので転写が行われません。私たちの研究室では、この DNA メチル化がどれぐらい正確に受け継がれるのかということを測定しました。その結果、99.7% から 99.9% ととても正確に受け継がれるということが分かりました。そのため、一度異常が生じると、次の世代にも引き継がれてしまうので、がんなどの疾患の原因となるのです。この DNA メチル化をがんの診断マーカーとして用いることの優位性とその注意点に関してです。こちら DNA メチル化マーカーの推移を表したグラフです。2019年と若干古いのですが、明らかに2000年からも合計で約7000件の論文が発表されています。また、数多くの臨床試験も行われています。し
しかしながら実際 FDA で承認された DNA メチル化マーカーというのはまだ一つしかありません。それは血清中の有利 DNA を用いた大腸がんの検出のためのセプトナインというメチル化のマーカーです。承認に最も近いと言われているのが後で紹介しますが MGMT と GSPP1 という遺伝子です。このように多くの研究がなされていても実際承認に結びつくようなマーカーがないということはその解析がいかに大変か良いマーカーを取るという開発するということの重要性を示しています。DNA メチル化をマーカーとして用いる優位点、利点を他のバイオマーカーと比較してみました。メッセンジャー RNA やタンパク質のマーカーと比べますと、DNA メチル化は診断時の検体で治療後に発現できないことがわかるということ。一部の細胞における変化で全体像が攪乱されづらいということ。また、DNA は科学的に安定というこれらの3つが優位点として挙げられます。この初めに関して、最初の部分に関しては後で紹介します。ゲノムのマーカーと比べますと、発がん前の正常組織にすでに大量の DNA メチル化異常が蓄積しているということ。多数の遺伝子領域に DNA メチル化異常が存在するということが利点として挙げられます。実際、これらの利点を生かして DNA メチル化マーカーを探索するという流れをお話しします。DNA メチル化マーカー探索のためには多くの臨床検体がまず必要です。解析を行う前にスクリーニングセット、バリデーション、検証セット、また時にはリバリデーション、再検証セットというものを定義します。またもちろん信頼できる臨床情報というものも重要です。その後、手術検体や生検のがん組織を用いて DNA を抽出し、網羅的な DNA メチル化解析を行います。この網羅的な DNA メチル化解析に関しては、今、2つの方法があります。1つ目が次世代シーケンサーを用いた方法です。MIDIPSEQ や RRBS、ホールゲノムバイサルホワイトシーケンシングなどが知られています。その利点としましては、ゲノム上の多くの場所を解析可能ということですが、一方でデータ解析がとても難しく、専門家がいないとほとんど無理と言ってもいいぐらい困難です。2つ目の方法としましては、イルミナのインフィニウムメチレーションビーズチップを用いることです。現在はこのヒューマンメチレーションエピックによって85万以上の CPG サイトを解析することができます。欠点としては全ゲノムの解析は無理ということですが、その分利点は数多くあり、定量性が高いこと、多くの検体を解析可能であるということ、またデータ解析が比較的容易であるということです。この比較的といったのはまだ完全に簡単ではなく、一部難しいことも残っています。さらに、このインフィニウムのビーズチップアレイを用いたときの解析の留意点です。実は、そのアレイには測定原理の異なる2種類のプローブが載っていて、その結果、若干ですが、メチル化の結果にバイアスが、偏りが生じます。そのため、シグナルの補正が必要です。また、プローブがたくさん存在するため、そのアノテーション、意味付けがまた難しくなっています。さらに、複数のプローブの処理、例えば、転写開始点200ベースの上流に複数のプローブがあった場合、どのプローブのメチル化のデータを信用するかということが考えなければなりません。そのために、それを平均化するなど、いろいろな手法があります。また、ゲノム領域ごとのプローブの選択というものも重要です。こちらは私たちのデータですが、例えば、これは胃がんのがん線維芽細胞と、がんの線維芽細胞ではない細胞、正常の線維芽細胞のメチル化のデータです。
転写開始点 TSS200 の CPG アイランドに存在するメチル化、プローブのメチル化では、この2つを分けることはできませんでした。一方で、エンハンサーに存在するプローブのメチル化状態で、この CAF と NCAF がきれいに分かれました。腎がんの場合においても、転写開始点の CPG アイランドでは、それぞれの検体を分けることはできませんでしたが、遺伝子内、腎ボディのプローブのメチル化状態を用いることによって、病理組織学的なクラスターが作ることができました。このようにメチル化解析、ビーズチップを用いたメチル化解析でも留意すべき点がありますが、これを一から行うのは大変です。ここで我々は解析システムとしてメチレーションアレイコンピューティングナビゲーション MACON を開発しました。現在はレリクサで運営されています。この MACON を用いますと、まず本当の生データからでも解析してくれます。そして先ほど申し上げたプローブ、2つのタイプのプローブのシグナルの補正も行ってくれ、さらにそのプローブをまとめるか否かも自分で選択できます。このプローブのアノテーションもしてくれます。こちら実際のマコンのページですが、その中から敷地の設定やそのゲノム領域のプローブの選択もできます。で、この基本的なものに関しては無料で行えて、さらにより詳細な解析に関しては、ベリンクサさんが行ってくれるということです。では、そのさらにがん組織を用いた DNA メチル化解析の注意点に関してです。がん組織には実はさまざまな細胞が存在します。がん細胞のみでなく、免疫細胞や線維芽細胞、血管内細胞も存在します。さらにその細胞それぞれは異なる DNA メチル化パターンを持っています。よって、がん組織で得た DNA メチル化のパターンというのは、それぞれの細胞のメチル化パターンのメチル化状態、メチル化の情報の集合体と考えられます。その結果、がん細胞以外の細胞のデータによる影響がないわけではありません。ここで我々は、がん細胞の含有率を測定する DNA メチル化マーカーの開発を行いました。食道がん、胃がん、膵がん、乳がんに関しては、そのマーカーをすでに報告しております。コンセプトとしてはとても簡単で、がん細胞でのみ 100% メチル化されている領域というものを取ってきます、同定します。その領域は正常上皮細胞や間質細胞、血球細胞ではメチル化されていません。そのようなマーカーを用いることによって、臨床検体、もう DNA になった臨床検体を解析すると、このマーカーの領域、マーカー領域の DNA メチル化レベルはイコールがんの含有率となります。このマーカーを用いることによって何ができるかといいますと、DNA メチル化データの精度が向上します。こちらは補正なしの DNA メチル化データで胃がん検体をグループ化したデータです。メチル化の多さで赤い部分がメチル化ですが、メチル化の多さで3グループに分かれました。しかしながら、下の突然変異のデータとの関係はあまり明確ではありませんでした。そこで、メチル化マーカーを用いて、がんの含有率を補正しました。すると、メチル化の多さで4グループに分けることができました。また、突然変異との関係が明確になり、こちら P53 のミューテーションがある検体では DNA メチル化異常が少ないという明確な関係が見られました。また他にもバイオマーカーの精度の向上をすることができます。以前に同定した HER2 陽性乳がんの治療効果予測マーカーのメチル化を解析しました。補正なしの場合、治療効果との関係が見られませんでした。その一方で、病理によるがん含有率の算出と
我々の DNA メチル化マーカーによるがん含有率を算出しました。その値で補正をしますと、明らかに治療効果と DNA のメチル化に関係が見られました。また、この DNA メチル化マーカーで補正したデータと、病理によるがん含有率の算出で補正したデータに関してほとんど差がありませんでしたので、この結果から、この DNA メチル化マーカー、がん含有率を示す DNA メチル化マーカーを用いることによって、DNA になったサンプルでも補正が可能で、病理による診断という、病理による算出という技術が不要。そして、それぞれの DNA メチル化データの精度が向上するということが示されました。次に実際の DNA メチル化を用いた治療感受性診断についてご紹介します。この治療感受性の診断の場合、DNA メチル化の利点である診断時の検体で治療後に発現できないことがわかるということと、全体像が攪乱されないというこの利点を利用しています。最も有名な治療感受性マーカーは MGMT 遺伝子の DNA メチル化です。MGMT はアルキル化 DNA を修復し、細胞の複製を正常に行う酵素です。治療のためのアルキル化剤であるテモゾロマイドによって発現が誘導されることが知られています。まず、症例を検査して、その結果、MGMT の発現がないということが分かりましたが、その発現がない場合、DNA メチル化もなくて発現がないという状態と、メチル化によって発現が抑えられているという状態が存在します。こちら、メチル化がない場合、アルキル化剤で処理すると、発現が誘導されてしまいます。一方、メチル化がある場合は、発現は誘導されません。その結果、メチル化がない場合は、DNA が修復され、がん細胞は死滅せず、治療は効かないことになってしまいます。一方、メチル化がある場合は、発現は誘導されませんので、DNA 修復がされず、治療が効きます。実際、アルキル化剤を投与した脳腫瘍40症例に関して、メチル化ありとメチル化なしのグループに分けますと、メチル化ありのグループは治療がよく効き、予後が良いという結果となりました。このように DNA メチル化を用いると発現できないということが分かるのです。2つ目の治療感受性マーカーとしては、我々の研究をご紹介します。我々の研究である HER2 陽性乳がんの治療効果予測マーカーの開発です。現在、乳がんのステージ2からステージ3の乳がんの標準治療としては、針生検を行って、その中で HER2 というがん遺伝子が陽性だった場合、化学療法とトラスヌバブという分子標的薬を用います。その後、全部の患者さんにおいて手術を行い、放射線治療を行うというこの流れになっています。しかしながら、効果的な化学療法が行われた場合、病理学的完全走行 PCR に至る患者さんがいるということを我々の共同研究者の向井先生は見つけました。そしてその PCR 病理学的完全走行を示す患者さんには、実は手術の省略が可能なのではないかと考え、共同で治療前の生検で PCR を予測するバイオマーカーが必要ということで、その探索を行いました。バイオマーカー探索のために大量の良質な臨床検体を用います。そして突然変異、メチル化遺伝子発現解析の3層ミックスを行いました。スクリーニングの段階で
PCR とノン PCR を見分ける突然変異のマーカーは同定されませんでした。その後、バリデーションを行ったところ、メチル化マーカーの候補と遺伝子発現マーカーの候補が1つずつ同定されました。この検証の場合に用いた式値 60% で、他の症例セットを用いて再バリデーションを行ったところ、DNA メチル化マーカー HSD17B4 が同定されました。このマーカーの治療効果の予測能力は、エストロジェンの受容体と組み合わせると、特異度 98% ととても高くなりました。これを用いて、現在は将来、乳がん治療が手術省略可能かどうかということを考えています。ハリ政権の検体を用いて HSD17B4 の DNA メチル化をテストし、その後、化学療法を行います。放射線の後、実際 HSD17B4 にメチル化があった場合、その患者さんは手術は不要と考えられます。化学療法が効くので、手術は不要と考えられます。一方で、メチル化がなかった患者さんでのみ手術を行うということを考えています。そのために、前向き臨床研究とマーカーの実用化を行っています。次に、DNA メチル化マーカーを用いたがんの超早期診断についてお話しします。この場合、ゲノムのマーカーと比較して、DNA メチル化の優位点であった発がん前の正常組織で、すでに大量の DNA メチル化異常が蓄積しているということを用います。我々は DNA 胃がんの超早期診断を行っています。胃がんはヘリコバクターピロリ菌感染がとても関連していて、ピロリ菌感染がない場合、ない方では年間の胃がんになる確率は 0% です。一方、以前にピロリ菌感染があった方は、年間の胃がんになる発生率が 0.1 から1から 1.3% となります。しかし、この方からまた次の新しい胃がんが発生するという確率が年間 2.5% ととても高くなります。この理由は、実はすでにこの正常な細胞にがんになるかどうかという危険が刻まれているからです。その DNA メチル化がその危険の要因としてなるわけですが、では、の正常な細胞にたまった DNA メチル化の異常を測定できれば、がんのリスクがわかる超早期診断ができるのではないかと考えました。そこで前向き研究を行いました。内視鏡的胃がん治療を受けた方のうち826名の方が研究に参加してくれました。まずこの時点で胃内視鏡生検検体でメチル化を測定します。この3遺伝子に関しては、すでにもう開発したメチル化マーカーです。その後、年に1回の検査を経て5年間の追跡を行いました。こちら、その結果です。この時点でメチル化が高かった、この時点でのメチル化レベルに応じて4群に分けます。そうすると、メチル化が高かったというグループは、メチル化が低かったというグループに比べて、約4倍も別の新しい胃がんが発生する割合が高かったということが分かりました。これで世界で初めて正常細胞の DNA メチル化異常を測定することで、がんの超早期診断ができたという報告がなされました。現在はまたより良いマーカーを同定するための研究を行っています。同様に、ピロリ菌感染感染ありの健康人、この場合リスクが低程度です。また、ピロリ菌感染ありの胃がん患者さん、この場合は高リスクの方々です。その方々の正常胃粘膜
用いてインフィニウムでスクリーニングを行います。その残りの検体を用いてバリデーションを行った結果、認証に用いられるようなレベルのマーカーが同定できました。最後に今後の展開についてお話しします。まず今後の展開の一番としては、他の眼種への診断の利用です。そもそもなぜ DNA メチル化異常で超早期診断ができるのかということですが、それはエピジェネティックな発がんの素地が形成されているからです。このエピジェネティックな発がんの素地というのは、正常細胞が加齢や発がん要因などに暴露した結果、一部の細胞で DNA メチル化異常が起きます。でこの DNA メチル化異常が起きているエピジェネティックな発がんの素地というのは発がんしやすい状態であるので、この異常を測定することで、がんの超早期診断ができるということです。この発がんの素地は胃がんだけでなく、大腸、肝臓、子宮頸がんなどの炎症関連がんでも報告されています。また、DNA メチル化異常の蓄積量と発がんのリスクに関しては、食道がん、大腸がん、肝臓がんなどで報告されています。よって今後は DNA メチル化マーカーを用いて他の眼種でも超早期診断が可能であると考えられます。次の展開は原発組織の特定です。実は原発不明がんというものがありまして、その治療方針の決定が困難であるということが問題となっています。そこでエピカップという DNA メチル化による原発を診断するシステムを利用することで、適切ながん治療を行えて生存率が向上するという報告があります。また、我々も食道胃接合部がんに発生する腺がんの原発組織の特定を行っています。このように食道と胃の部分に腺がんが発生した場合、その G ベルト分類によって上の場合は食道の腺がん、下の場合は胃の腺がんとして扱われます。しかし、この境界部の場合はその決定が困難です。そこで我々はインフィニウムのメチル化解析から食道と胃を見分ける DNA メチル化マーカーを同定しました。このマーカーは胃がんをとてもよく検出します。今後、このマーカーを用いて食道胃接合部の腺がん、特に G ベルトタイプ2の治療方針決定に役立つと期待しています。最後の展開としましては、リキッドバイオプシーの利用です。リキッドバイオプシーは、低侵襲性の液性検体としてがん診断への応用がかなり注目されています。DNA メチル化解析に関しても、体液や便、また血中のエクソソーム DNA、サーキュレーティングチューマーセル、サーキュレーティングチューマー DNA を用いることが可能です。その中でサーキュレーティングチューマー DNA はとても魅力的なのですが、用いるには注意点があります。サーキュレーティングチューマー DNA は血小から抽出されるサーキュレーティングフリー DNA のとても一部です。そもそもサーキュレーティングフリー DNA の量がとても少ないので、その中の一部であるということは、サーキュレーティングチューマー DNA はごく微量しか存在しません。そのため、本当にがん由来のサーキュレーティングチューマー DNA を解析するとしたら、相当高感度の解析方法が必要となります。この解析方法として、多くの創設で次世代シークエンサーを用いたものが提唱されていますが、こちら感度という意味では、新しいマーカーのスクリーニングは困難と考えられます。ここで次に考えられるのがこの方法です。
まずは手術検体もしくは生検のがん組織を用いてインフィニウムでスクリーニングを行います。重要なのは、がん細胞でのみ高度にメチル化されている溶液を抽出するということです。その後、可能であれば、インフィニウム以外の解析方法で、多くの検体を用いたバリデーションを行い、マーカー候補を同定します。そして最終的にこの候補のみに関してサーキュレーティングフリー DNA を用いて超高感度な解析を行うという流れです。その場合も DNA が壊れてしまいバイサルパイト変換を行わないことや、もともとサーキュレーティングフリー DNA が150ベースペアぐらいに断片化されているということを考慮した解析が重要です。本日のセミナーをまとめますと、がん細胞で特異的に DNA メチル化されている領域は、がん組織中のがん細胞含有率の測定マーカーとなる。また、がん細胞の含有率を補正することで、網羅的メチル化解析データの信頼性が向上します。臨床に応用可能なメチル化マーカーを開発するためには、多数の良質な臨床検体が必要です。また、解析の前に探索セット、検証セット、時には再検証セットというものを準備する必要があります。この DNA メチル化の特徴を生かすことで、がんなどの疾患の超早期診断、存在診断、病態診断が可能であります。以上です。ご清聴ありがとうございました。続きまして、株式会社レリクサの DNA メチル化解析サービスについてご紹介いたします。当社では次世代シーケンスの受託解析サービスを行っております。当社の受託サービスでは、シーケンスデータの取得だけでなく、専門の解析チームが生命科学研究のあらゆる場面を最適化するソリューションを提供します。研究プロジェクトの目的や予算、期間に応じて最適なプランをご提案し、お客様の研究開発を支援します。今回はレリクサが強みとしているエピゲノム分野、中でも DNA メチル化解析サービスについてご紹介いたします。DNA メチル化解析の目的は大きく2つに分かれます。1つはバイオマーカー探索、そしてエピゲノム制御機構の解明です。バイオマーカー探索では薬剤応答性、がんや感染症、その他疾患の有無またはその発症リスクの判別、エピジェネティック年齢など応用的な活用がなされます。エピゲノム制御機構の解明は具体的なメカニズムを解き明かしていく基礎的な研究に用いられます。がんや慢性疾患の悪性化のメカニズム、免疫状態の維持、変化機構、発生、細胞分化の制御機構の解明といった研究に活用されます。様々なアプリケーションがある中で DNA メチル化解析のメリットをご説明します。バイオマーカー探索では安定性が高く、得られる結果の再現性やロバストネスが高いことが挙げられます。また、必要なサンプルは DNA となるので、生体サンプルからの抽出や保管が容易です。制御基準の解明では、抑制のメカニズムを解明する上で DNA メチル化が重要な要素となることが広く知られていることがあります。また、環境、時間依存的に変化を蓄積していく系の場合、状態の維持、変化を説明する上で主要な役割を果たす分子となっていることも挙げられます。実際のサービスの流れです。星マークがついているパートはレリクサが力を入れている部分です。お客様の研究内容について研究員を交えた面談を行い、どのような内容で進めていくかを議論してからサービスを開始いたします。準備していただいたサンプルをお預かりし、QC、バイサルファイト処理を行い、データを取得します。データ取得でどのアプリケーションを用いるか、シーケンサーなのかアレイなのかの決定は研究員との議論の際に行います。DNA メチル化解析においては様々な解析アルゴリズムが存在していますが、服部先生にご紹介いただいたマコンもまさにそのようなシステムです。現在、国立がん研究センター牛島俊和先生のグループで開発されたマコンは、現在レリクサが委託を受けて管理と機能改善を行っています。マコンを用いることで
解析対象とするメチル化領域のフィルタリングやアノテーションの付与を簡単に行うことができます。ただし、マコンで解析を行う前にデータのクオリティコントロール、標準化、補正、バッチエフェクトの除去を行う必要があります。これらの処理を行った後に比較解析、機能解析につなげていきます。データ解析におけるポイントは、研究目的の変化に関与するメチル化領域とその変動を発見することにあります。新しい発見を導くためには、サンプル間の差を生み出す要素は何であるかを的確に判断することにあります。差を生み出す要素は4種類あります。実験の不具合などによるテクニカルエラー、そして実験者や装置、解析バッジの違いによるテクニカルバイアスがあります。また、生物学的な差としては、研究の目的となる差だけではなく、サンプル固有の差異が存在している場合があります。したがって、解析のプロセスはテクニカルエラーを取り除き、テクニカルバイアスを軽減し、生物学的な変化が目的としないものなのか、目的とするものなのかを区別し、目的とする生物学的変化を評価するという流れになります。データのクオリティチェックは重要な前処理です。サンプル間、群間、実験間で差が出てくることがあるため、調整が必要になります。メチル化率の分布やメチル化のパターンに基づくクラスタリングで、アウトライヤーや不良サンプルを含むテクニカルエラーを評価します。その際、適切な理由なくデータを取り除かないように注意する必要があります。サンプル採取や調整の背景と合わせて考察し、解析から除くことに妥当性がある場合に解析から除きます。次にテクニカルバイアスの軽減です。例えば、使用するチップの違いにより、DNA メチル化の分布が異なる場合があります。アレイのロットの違いや実験機器の違いなどにより、データの傾向が異なることをバッチエフェクトと言います。バッチエフェクトの補正を行うことで、各サンプルを同等の比較できるようにします。図にアレイの違いによる DNA メチル化分布の差異と補正による変化を示しました。バッチエフェクトを補正することで同等の比較をしやすくなっています。テクニカルエラーを取り除き、バイアスを軽減した後にも生物学的な差異の中に目的としている現象と関連の低い要素が存在します。それらを取り除くことで、より目的の現象に関連性のある DNA メチル化の変化を抽出することができます。わかりやすい例で性別の要素があります。男性と女性それぞれに固有のメチル化領域の変化があります。先ほどのバッチエフェクトの補正と同様な処理を行い、目的とする変化を注目することができるようになります。データ QC、標準化、補正、バッチエフェクト除去を適正に行った後、2群あるいは多群間で差異のあるメチル化領域を抽出します。その後の解析は目的に応じていくつかのパターンがあります。代表的なものとして3つの解析をご紹介します。まず、データベースとの照合です。例えば、解析の結果、変化のあるメチル化領域を見出したときに、それはどのようなフェノタイプと相関があるか、また、基地の関連するフェノタイプがあるか推定したいという目的があったとします。そのようなフェノタイプとメチル化の変化の関連性をまとめたデータベースや論文との比較を行っていきます。次にトランスクリプトームデータとの統合解析です。全ゲノムで DNA メチル化の変動領域を抽出すると非常に多くの領域が検出されることがあります。発現変動遺伝子とメチル化変動領域の比較を行うことにより、フェノタイプと関連する可能性のある遺伝子群からその発現を制御する可能性があるメチル化変動領域を絞り込むことができます。最後に回帰分析も代表的な解析です。病気の程度やバイタルデータなどのメタデータとメチル化データを組み合わせて回帰分析を行い、定量的にメタデータと関連性のあるメチル化変動領域を絞り込んでいきます。まとめです。DNA メチル化の解析はバイオマーカーの探索、エピゲノム制御機構の解明に用いられるアプリケーションとして注目されています。これらの研究において成果を導き出すためには、複数の段階に分けて結果を考察することが重要で、結果に応じてその後どのような解析を行っていくか検討していく必要があります。レリクサのサービスでは、お客様と共に事前ヒアリング、方針の定義を実施し、データが得られる中で解釈のサポートや解析のフィードバックを行い、最終的に目的とされる結果の抽出、解釈を一貫して行っております。ご視聴ありがとうございました。本ウェビナー、
またはサービスに関するご質問、お問い合わせは、メール、電話にて承っております。